猫って一日のほとんどを寝て過ごしているよね。実は猫の睡眠には健康や気分に深い関係があるんだ。今日は猫がなぜたくさん寝るのか、その睡眠のパターンと健康にとっての大切な役割についてお話しするね。1、猫は昼夜逆転型の動物。猫は夜行性だから夜に活発に動くことが多いんだ。そのため日中はエネルギーを補充するためにたくさん眠る必要があるの。夜に見せる元気さはこの昼間の睡眠のおかげだよ。2、睡眠でストレスをリセット。猫にとっての睡眠はただの休息だけじゃなく、日中のストレスをリセットする時間でもあるんだ。十分に寝ることで猫の気持ちも安定してイライラや不安が和らぐのがポイント。3、成長と健康のサポート。特に子猫の時期にはたくさん寝ることが成長に欠かせないんだ。性病になってからも質の良い睡眠は免疫力を高め、健康維持にとても重要。睡眠をしっかりとれる環境を整えてあげることが大切なんだよ。猫の睡眠パターンを知ることで健康管理にもつながるんだ。あなたの猫ちゃんもぐっすり眠れる環境を作って元気な毎日をサポートしよう。他にも猫に関する発見がいっぱいだからチャンネル登録して一緒に学んでいこうね。次回もお楽しみに。